スポーツショップもそう井上です。今回はスラッガー少年軟式グラブの J6X 修理前アップしていきたいと思います。こちらのグラブですね、レースの交換、グリスの交換ですね、ご希望となったグラブとなっております。レースの方はこちら丈夫のレース切れておりまして、そして、ウェブの方もですねこちら切れております。さらにですね、グリスの方もプカプカして浮いている状態という形でへたりつつあるグラブという形なので、クリニックメンテナンスの行いまして、しっかりした、グラブに直しつつ気持ちよくお使いできるですねグラブに仕上げていきたいと思います。